ヨルゲンさん言ってましたね、カイト選手、うん、まあ、あのすぐじゃなくてもいいけど、あのキックっていう競技にけじめをつけたいなと思ってるから、そのやっぱりほんまにめちゃくちゃ強いと思うし、今の俺じゃ正直勝てへんとさえ思ってるから俺は、うん、だからちゃんと仕上げて、仕上げてというかちゃんと作り上げて、で向こうもやっぱりその試合の都合もあると思うし、はいはいはい、ぜひやらせてほしいなって今思ってるのが正直な気持ち。スーパーライジンはパッキャオ選手とやりたい、やりたいですね。 CO どうですか、あ、7月どうですか、パッキャオ、7月パッキャオどうですか、パッキャオベルトンみたいな話だったけど、いや、あの契約したって書いてました、どうかと、あれがこう、今のままでブライジークが何も話してない、いやでも正直なところ言うと、まあ、ミクルさん、平本、ミクルやるじゃないですか、で、コーチさんやるでしょ、誰かね、ナスがやるじゃないですか、ほんで鈴木千尋今度ボクシングやるでしょ、で、またボクシングやらないでしょ、やったら僕しかない、そう、だからあれはもしかしたらこうパッキャオのミス情報かもしれないけど、ただ俺一応聞いてみればいや、俺だって普通に考えたらルキアしかない、そうなんですよ、で、その後にあのカイト選手がやりたいなっていう、パッキャオがありそう、はい、じゃあ俺さんにちょっと連絡してもらいます、ルキア、ジェリー君すっごいかっこよかった、おお、そんな褒めてくれると、すっごいかっこよかった、ありがとう、すっごいかっこよかった、おめでとう、ありがとう、ナイス、久しぶり、2ヶ月ぶりの酒や、いただきます、いい、飲んでください、たまらんな、たまらん、たまらんな、おめでとうね、おめでとうね、ルーキーや、ルーキーや。